いいのかよ、酒なんて飲んで。平気よ、平気。明日はもう粉ミルクにするからさ。たまには休憩しないと。おっぱいもくたびれちゃうもんね。そんなことより、タクヤも一緒に飲もうよ。いやー、やっぱ実家っていいよね。ったく、いつまでいる気だよ。大輔さんかわいそうだろ。うっせえよ。だいたいな、姉貴はだらしないんだよ。はあ？男？いや、あんた男扱いとかないわ。あんたなんて息子たちと変わんないって。なんなら飲んでみる？私のおっぱい。なんちゃって。飲む。はあ？あれから数日後、俺はもはや姉貴のことをエロい目でしか見れなくなっていた。姉貴は俺の視線を意識してズボンを履くようになったけど、逆にそれがエロいんだよ。